春の全国交通安全運動最終日の平成23年5月20日、阿蘇市一宮町の国道で、交通死亡事故ゼロを目指してハンドプレート作戦が行われ、ドライバーに安全運転を呼びかけました。この日は阿蘇警察署横の重量測定所で、阿蘇地区交通安全協会の岩下哲三会長と松本徹阿蘇警察署長が交通死亡事故ゼロを願ってドライバーに安全運転を呼びかけてほしいと挨拶しました。そして阿蘇地区交通安全協会の役員や阿蘇警察署のお巡りさんたちが国道57号沿いに出て、雨天時の早め点灯、飲酒運転根絶の旗をドライバーにかざして安全運転を呼びかけました。また重量測定所では松本阿蘇警察署長らがドライバーに安全運転を呼びかけるチラシや交通安全グッズを配り、安全運転を呼びかけるとドライバーたちは安全運転を心がけますと言いながら走り去っていました。阿蘇警察署によりますと、管内では今年に入って交通事故の発生件数、負傷者の人数をはじめ死亡事故も2件発生していて増加傾向にあり、警察では交通事故に気をつけるように呼びかけています。こちらは